調味料不要で作るジャスト1人前チゲ鍋。まずはキムチ、カップ味噌汁の具材、調味味噌、辛ラーメンのスープ、水をカップ味噌汁1杯分。あとはお好みの具材。今回は牡蠣、えのき、豆腐。煮込みます。お好みで卵や韓国海苔を足していただきます。